こにいんの？もうそんなとこにいたの？おはよう。なんかもうすでにベロベロ舐められてるね。おはよう。いやん。よく寝れた？っていうかいいないいな。寝てるとき親指噛んじゃダメでしょ。ピクってしてる。おはよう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 。いつもベロベロだな。おはよう。